どれだけ金が動いてるんじゃっていう話じゃありませんか、皆さん。我々が一生懸命額に汗をして今日の糧を得るがため労働に汗水を垂らす。しかしながら奴らは大学教授だの、なんたらかんたら研究所の所長だの、そういう確固たる収入があるにもかかわらず、アルバイトで奴らは評論家風情で乾いた言葉を走ってるんじゃありませんか、皆さん。あいつらがどうのこうのしのこの偉そうなこと言ったところで、ウクライナの人たちの婦女子子供、この子らの尊い命を救えるというのか。全く無責任極まりない乾いた言葉を発してるわけであります。その意味で我々はそういう奴らが発してる言葉、そういう奴らが発する情報、全く見る必要もないし、新聞を買う必要もないし、我々は我々でこの日本国祖国日本を守ることをまず考えるべきなんです。ウクライナはかわいそう、確かにかわいそうですよ。あれだけの報道、作為的な報道を見ればかわいそうだと思わない方がおかしい。プーチンは気違い、プーチンは侵略者、こういった形でレッテルを貼って善悪を決めつけてる。しかしながらプーチンにはプーチンの思惑があり、ゼレンスキーにはゼレンスキーの下心があるわけでしょう、皆さん。なぜそこの本質というものをよく見ない。その本質が分からなければ、ただ単にマスコミに対して我々は嘘、偽りをそのまま信用してるだけのアホな地方な民族となってしまうんです。そのバカな地方な民族になる前に、まずは自分たちの国ですよ、自分たちの国。好む好まざる関係なし、この祖国日本に生まれ、日本語をしゃべり、日本国で教育を受け、日本人であるという誇りがある以上、まずは自分たちの祖国日本を考えるべきなんです、皆さん。そして明日は必ずやこの我が日本国がウクライナになってしまう。必ずなるでしょう。北から攻めてくるでしょう。あれだけ経済制裁でアメリカのケツを追っかけて、アメリカの言うがまま、岸田政権は経済制裁をロシア、プーチンに対して加えてる。世界各国が経済制裁で首を絞めてる。ウクライナ侵攻もうまいこといかない、長期化する。最終的にはあのプーチンという男、やけのヤンパチならば6000発も持ってる核兵器、2、30発ぶち込んでやろうかと、最終的にはそれぐらいの判断してもおかしくないんですよ、皆さん。じゃあおまけに日本も我々を経済制裁してる、我々をいじめてる、北海道に2、3発ぶち込んでやろうか。それは事じゃないんですよ。それぐらいの危機感、国防意識というものを持たなくば、我々の日本民族は必ずや滅びてしまう。巷では日本には駐留米軍がいるから、アメリカ軍が日本を守ってくれるから、日本人はそのような国防意識を全く持たなくてよし、米軍が日本を必ず守る、日米同盟、日米安保条約、一言目二言目には永田町のボンクラたちは、日米同盟を強化すれば日本は安泰でこの平和が守れますよ、我々を騙すのもいい加減にしろと言いたいのであります。我々はアメリカと軍事同盟を結んでないんです。日米安保条約、この妾条約のような蔑まれた条約、つまり日本が攻撃を受けた時、アメリカは守ってやりますよと、上っ面だけのこと、そして日本は何もしなくていい、アメリカが攻撃を受けたら日本は何もしなくていい、こんな偏無条約で数十年間、これがまともな国家対国家の
等の条約と言えますか皆さん。友達関係だってそうですよ。俺の友達がいじめられてる、蹴飛ばされてる、殴られてる、そのやつを助けに行くのが友情という約束じゃありませんか。そして俺が殴られたらお前助けてやる、俺が助けてやる、これが友達同士、そして兄弟もそうです。お兄ちゃんは妹を守る、これが兄弟なんです。それが日本とアメリカは違うんです。一方は守る、一方は守らない、こんなことが通用していいんですか皆さん。それが日米安保条約という名の編務条約、目掛け条約なのであります。であるから日本が攻撃を受けた時 100% と言っていいほど米軍は動きません。必ず動きません。米軍が日本に何を突きつけてくるか、まず自衛隊が動け、自衛隊が最前線に立て、米軍が動くのはその後だ。まあ、これが現実味のあるシナリオでしょう。ならば日本の自衛隊は本気で動く気があるのか。自衛隊の勇敢なる諸君は動く気でしょう。しかしながらシビリアンコントロールでもって自衛隊を縛ってるのはどこのドイツなんだと言いたいのであります。自衛隊の最高司令官、指揮官、誰ですか皆さん。あの地方の役場の課長みたいな面した岸田文雄ですよ、岸田文雄。こいつが喧嘩をする度胸があると思いますか皆さん。あいつの人生でもって喧嘩のけの字もやったことないようなエリート人生を歩んできたやつに、国家対国家の燃えるような喧嘩、闘争、戦争できるわけないんですよ皆さん。その意味で我々は間違えた指導者をいただいてるわけであります。この戦後70数年、本当にこの日本国を引っ張っていく真の指導者というものは一人誰でもいないのであります。しかもこの数十年来、特に安倍晋三、小泉純一郎、麻生太郎、ガス吉秀、そして今の岸田、こいつらどこを向いて政治をしてるのか、日に日に国民から奴らは遠ざかってるんです。日本国民から日に日に奴らは離れ離れになってるんです。奴らどこを向いて政治してるんだ、どこを向いて金儲けしてんだ、どこの奴らを飯食わせるために政治をやってるんだ、全部正常期のためですよ、正常期のため。自民党本部、日の丸を返本と掲げてる、我々が掲げる日の丸も白地に赤の日の丸であります。日本国旗であります、日照旗であります。自民党本部も曲がりなりにもその日照旗を掲げてる。しかし多く皆さん見てください、表は確かに白地の赤の日照旗を掲げてるかもしれない。自民党も裏側を透かせば、奴らの裏側には日照旗がよく見えるじゃありませんか皆さん。つまりこの日本国、真の独立国家ではないという証であります。日米安保条約、その上には行政協定なる地位協定、まさに治外法権、やりたい放題、自分たちの都合のいいように日本の国土どこにでも軍隊を置く、いつまでも置く、そして日本から金を引っ張って米軍関係者の高熱やら何やら何やまで我々日本人の税金で食わしていかなくて、それ食わしてやって、そして奴らをのうのうとこの日本国で面倒見てやってるわけであります。それをつい最近まで思いやり予算って言ってたんじゃないんですか皆さんは。思いやって予算を組んでたんですよ。して思いやり予算というものをこの名目で批判を受けたもんで、また名目を変えたの奴らは小手先ばかりのことをやってるわけであります。その意味で我々はもうこの戦後70数年間、
我々は抑えに抑えてきた怒りというものをそろそろ爆発しなくてはいけないんじゃないんですか皆さん、うん、我々は第四の維新、つまり国内三大維新の次ぐ第四の維新、まずは永田町の連中を一掃するのが手始めにやる仕事じゃありませんか皆さん。そして我々は日本一国にとどまらず、アジアを真の意味で解放しなくてはいけない。アジアを救うのは我々偉大日本である。そして500年にも及ぶ間違えた、隠し違えた世界的な価値観、旧文明を打倒して我が日本古来の神道精神に帰り、新たなる文明闘争を繰り広げようじゃありませんか皆さん。その意味で我々が掲げるこの新文明闘争勝利のために、日本人一人一人が今こそ立ち上がらなくてはいけない、この時期に来たということを皆さんにお伝えして、そして今日はちっちゃい子が喜んで我々が無料で配布しているお菓子を手に取っていただいたのを、日本を背負う若者たち、子供たち、いいじゃありませんか、純な気持ちで気をつけて今日と一日を過ごしてもらいたい。明日の日本は若者のためにある、それをお伝えして私からの訴えは以上です。ありがとうございました。続きまして弁士、今日の本日最後の弁士をご紹介いたします。我々は隔月で機関誌を発行しております。そして最新号、記念すべく150号の機関誌突撃、この水道橋交差点にお持ちいたしました。その機関誌突撃力作編集長を務めております稲見亮太による敵集めステージでございます。よろしくお願いいたします。お願いします。水道橋駅ご通行中の皆様、お久しぶりです。桜吹雪の下でこのように街頭演説させていただいております。学生さんも先週取って代わり、流れも多く、親子連れの皆さんもたびたび目にしますし、世の中なんとなく明るくなってきたようにも見受けられます。明るくなることはいいことですが、今テレビをつければニュースを見ればウクライナとロシアの問題ずっと一日中流れています。誰々が誰々によって殺されたとか犯されたとか、そういううんざりする話ばっかです。攻める方も攻める方ですが、攻められる方もまた確かに実際に被害被った人はたまったもんじゃありませんが、あのウクライナの大統領、最初はすごい人だなというふうに思っていましたが、蓋を開けてみれば役者のセンスそのまんまで被害者面ぶっこいて、お涙頂戴のまさに今流行りのマスコミのパターンそのものなわけであります。このようにお涙頂戴のそこの日程であったような24時間テレビみたいな、そういう安い映画になり果ててさす、なり果ててさせてしまえばどうなるか。本当に大切なことも見失い、その場の感情に流されるような、そのような報道付けにされてしまい、ウクライナに支援とかロシアに制裁をとかいう話もありますが、そんなことよりも我が国の政治、そして我が国の国民生活にとって一番必要なことは何か。生活の安定です。今この戦争のせいもあり、シナ肺炎のせいもあり、ガソリンは値上がるわ、小麦は値上がるわ、そこに持ってきて円も安くなって、輸入に頼っている我が国はますます物価が上昇していくわけであります。そうなってしまえば私たちの生活エンゲル係数はますます高くなり、飯代に金がかかり、可処分所得が減る以上、また景気は落ち込む一方なわけであります。そして
円安政策こそ最大の善政だと勘違いしたアベノミクスである国賊安倍晋三を提唱した政策により、我が国の産業はどんどん衰えを見せ、失業者も増え、我が国はこの10年でズタズタにされてしまったわけであります、その責任も取らず腹を下し辞めた途端、好き放題にああだこうだと再びまた国政に口を出し、ロシアに北方領土を明け渡し、ムスッとに追い銭まで渡した安倍晋三なる男、再び総理への野心がちらちらと見えている有様、恥知らずとはまさにあいつのようなもののことを指すのではないでしょうか。謝罪の仕方も知らんのかよ。これわけであります。そして機材、支援者の方の大切なお金もある。しかしながら我々のお金でこの機材を買ってるわけであります。決して安いものじゃない。その機材にマークインはないんでしょう。たまたまけつまずいてしまったんでしょう。小学生や幼稚園の子供だったらわかる。しかし何ですか、さっきのジジイは。いい年こいたジジイが、おもちゃじゃねえんだ、おもちゃじゃ。片手を挙げてすいませんの一言も言わず、これが今の日本人の姿ですよ。皆さん、子供の方がしっかりしてる。飴玉キャンディ一粒もらうんだってありがとう。ちゃんとお礼ができる。いわゆる団塊の世代のジジイババアなんですかね、あの世代は。人のものを壊しそうになる、あるいは傷つけた、片手上げてその場を立ち去ろうとした。立ち去るんなら立ち去るで構わない、そのまま逃げてくれ、逃そうと思ったけども、こっちの方を振り返って何か物を言いたげ、所詮そのような人間なんでしょう。ということは悪意を持ってけつまずいたとこっちは捉えたんであります。まあそのような輩にいつまでも我々が貴重な時間を費やすわけにもいかん。まあその意味で本気でやるんであれば別に構わないけども、何やら安全地帯だな、守られてるな、急に態度がでかくなる、そういうやつが私は大嫌いです。やるんならやる、何も安全地帯で急に態度がでかくなるとか、そういうやつは私はもう一度言うけど大嫌いなんです。それ見て我々はみんな体を張って命を懸けてこういった運動をしているわけであります。であるからそのような侮辱的な声を受けると炎にメラメラ熱く燃え上がってしまうわけであります。まあしかしながらそんなものはどうでもいい。もっと大事な敵がいっぱいいる。それは永田町であるということを最後に皆さんにお伝えして、本日の民族の石止め水道橋凱旋集会をこれにてお開きにしたいと思います。大変失礼です。